体勢整いました。スタートしました。おお、菱山ゾンが一番最後からのレースになります。前がどーっと固まりました。成田ブライアン好スタートですが、マヤのトップガン、そしてアイルトンシンボリの先行争い、その間に内をついて2番タイキブリザードが上がってまいりました。その後ジェニュイン、イブキタモンヤグラが4番手5番手、遅れまして内をつくロイス&ロイス、外にアイリッシュダンス、成田ブライアンは中段の外、桜千とセオがそのうち内に入ってまいりまして 55Z、 これが後方グループ、ロイス&ロイスおしまいから2投目、1投遅れまして、その後方にナイスネイチャーであります、菱山ゾンが後方から2番手、第4コーナーカーブから1周目スタンド前にかかります。ここはゆっくり行きたいところですが、まずは前のトップガンが花を切りまして2馬身リード、そして2番手争い、タイキブリザード、初速にはアイルトンシンボリ、そしてその直後でありますが1馬身半差、外からイブキタモンヤグラ、内にジェニュイン、ちょうど前が馬群の直後になります。その後方グループ、アイリッシュダンス、成田ブライアンは外、内にロイス&ロイス、中段を形成、桜千とセオがその馬群の直後、そしてそれに並んでいった菱山ゾン、おしまいから2番手の位置は 55Z、 最後方ナイスネイチャー、第1コーナーカーブし終わりました。前のトップガンのペースであります、1馬身半のリード、そしてアイルトンシンボリ2番手、差がなく内体半分差、2番のタイキブリザード2番手合わせました。あと1馬身下がりまして、ジェニュインは内、そしてその外にはピタッとイブキタモンヤグラつけまして、第2コーナーカーブから向こう上面の直線、そしてその後1馬身差でありますが、成田ブライアンが外を回って上がっていきます。先頭まで7馬身の位置、中にアイリッシュダンス、そして内をつくのがもう1頭、4番のロイス&ロイス、その後方に内は桜千とセオ、外菱山ゾン、先頭までおよそ8馬身から9馬身の位置、直後変わらずに 55Z、 最後方ナイスネイチャー、向こう上面中間地点を通過、あと800の標識、先頭前のトップガン通過、そして2番手アイルトンシンボリですが、ジェニュイン行った、内からはタイキブリザード、合わせて上がっていきます。成田ブライアンがその外から3番手グループ、ロイス&ロイスが現在6番手、それを追いまして菱山ゾンに行きました。菱山ゾン、成田ブライアンの直後から上がっていく、その後方桜千とセオはどうか、桜千とセオ現在まだ後方グループ、早くも第4コーナーのカーブに入ってまいりました。前のトップガンをめぐりまして、成田ブライアン早くもその2番手の位置、アイルトンシンボリ間、ジェニュイン、そしてこの辺り固まって内をつくタイキブリザード、第4コーナーカーブから直線です。その後菱山ゾンは桜千とセオと並んで現在中段の外、200を切った坂を上がってくる、前のトップガンリードが3馬身、2番手争い、内からタイキブリザード、タイキブリザード、成田ブライアンは3番手、桜千とセオ外から3番手から2番手を伺う、先頭は逃げ切った前のトップガン、ゴリ2番手タイキブリザード、3番手桜千とセオであります。